あ、くしゃみ出そう。はなんか鼻水が止まらんねんけど。秋どこ行ったんだよ、秋。めっちゃ寒いし、なんか。くしゃみして、スパチャを投げられる。ありがてえな。しかもリメイクバージョンまで来た。ありがとう。はあ。